しくお願いします。コウジュンです。今回はですね、BTS さんのダイナマイトという曲を、いろいろ弾いていきたいと思うんですけど、僕まずソロギターでも弾いたことあるし、メロディーが聞こえるストロークっていうやつでも弾いたことあるし、弾き語りもしたことあるし、なんかダンスも踊ったことがあるっていう、ダイナマイトにお世話になりまくってるみたいな人間なんですけど、その中でメロディーが聞こえるストロークっていうののやり方を教えてくださいっていうメッセージがいろんなところからたくさん来たので、それを今回教えていきたいと思います。で、こんな世の中なので、なんかあんまり外に出れなかったりするじゃないですか。で、家でギター弾いてなんか面白いことないかなって思ってる人はやってほしいなっていう意味で、この動画たまたま撮ってるので、なんかちょっと適当なところあるかもしれないですけど、お付き合いください。で、これが難しいって人のために、一応初心者用のダイナマイトのアレンジも作ってはいるんですよ。それとか弾き語りの時に伴奏どうやって弾いたらいいのとかいう質問もあったので、それも一気に載せようかなと思ってるんですけど、だけど今回メロディーの聞こえるストロークの説明だけでもしかしたら終わっちゃうかもしれないんで、他のそういう動画、初心者用の動画とか弾き語り用のどうやって弾いたらいいのとかが見たい方はなんか言ってくれれば後で動画作ります。それじゃあダイナマイトのメロディーが聞こえるストロークの説明入っていきます。まずですね、弦高が高すぎる人はもう多分弾くのきついと思うんで、そういう場合はメンテナンスしてもらって弦高を低くしてください。ハイポジションめっちゃ出てくるんで、はい、やっていきますね。まず左手、この F の形押さえるじゃないですか。で、中指抜いたら F マイナーになるんですね。で、これ小指抜いたら F マイナー7になるんですよ。で、この形のまま人差し指をこうブーッと9フレットまで持ってくると、こういう和音ができるんですね。これまあ C シャープマイナー7なんですけど、こうやってまず一発目弾くんですけど、これのこの1弦でなって、ここがこのダイナマイトのサビの一発目ですね、のところのこのダーっていうところですね。これが出てきます。で、今回サビだけ教えますんで、すみません、言うの忘れてました。サビだけ教えていきます。で、こう最初の音がここにあるんで、こうこれがまず鳴らせないと始まらないという話です。で、一応サビの一番最初はこのタッタッタッタっていうのがあるんで、一応1弦の0一回弾いて、で、その後こうやって弾いてます。これ弾いた後、小指で次は2弦の12フレット、この音なんですけど、それを6弦から2弦まで弾きます。こうですね、連続でやるとってなります。わかりますか？じゃあここの説明をゆっくりしますね。1弦の開放弦をアップピッキングで弾く。で、 C シャープマイナー7を押さえて、これをダウンピッキングでこう全部弾く。ダウンストロークですね、こういう。で、その後6弦を弾いて、で、小指を2弦の12フレットに弾いて、そこまで弾く。この6弦からダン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 ですね。まずここまでです。っていうのができたら、今度この形あるじゃないですか、 C シャープマイナー7の形をこうぐーっと今度は F シャープまで持ってくる。人差し指が2フレットくるまで、ここまで来て、今度小指を1弦の5フレットに置く。で、これで全部弾くと、ここにメロディーがあるんですけど、1弦の5フレットにこうですね。で、1弦の5フレットを押さえたら、今度は小指が1弦の4フレットに下がります。こうここゆっくりやると、1弦の5フレットメロディーがあって、今度6弦また弾いて下がる。ここまで。ちょっと前から連続でやるとってなります。じゃあ続きいきますね。今度は人差し指で2、3、4弦の4フレットをこう制覇します。で、小指を2弦のこう7フレットまで置いて、こういうこの3つですね。ここは本当は B なんですけど、ルート押さえるってなったら結構きついんで、ここはこの3つだけでいいです。この3つでザーっていうのになる前に、一旦ブラッシングでダウンピッキング入れて、次のアップピッキングでこうですね、ツッタツッタですね、ツッタツッタってやった後で、こう小指を押さえてたその同じ弦の2弦の5フレットに今度は中指を置いて、タッタッタッってなります。こうメロディーがこうなるんですけど、わかりますかね。人差し指で2、3、4弦の4フレット制覇したまま、小指で7フレット、2弦の7フレットをやって、
アップビッグがダーってあった後、今度は2弦の5フレットにダーってくる。これ連続でやると、ってなります。わかりますか？ダダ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 のところですね。はい。で、今のところをタッタタってのできたら、タッタタってやったら、ツクツってブラッシング入ります。タッタタ、ツクツってやって、E を押さえて、ここの E は3弦ぐらいからこう、3弦から6弦までをアップピッキング。こう、ツクツって入れて、ダーって、ツクツダーって、ツクツダーってやった後、ダララっていうので、まあ、1、2弦をタララってメロディー弾きます。今どこか分かりますかね、このツッタンタララってところですね。一応アクセントとかもあるんですけど、一旦アクセント教える前に何弾いてるかっていうこの場所だけ教えます。で、次は途中まで結構一緒なんですけど、タララっていうところがスイッチミンってなるところなんですけど、ダンスイッチミンってなって、まで一緒で、ツクツってブラッシング入れた後、今度はメロディーが1弦の0にあるんで、ツクツッターってなります。薬指で3弦の2フレットで、小指が1弦の2フレットに置いて、他の、音はミュートして、この2個しか鳴らないようにする。これ結構難しいですけど、人差し指と中指残ったこれで余計な音が鳴らないようにこう触れておきます。そうするとこの2音しか鳴らなくなるので、で、そのままここ弾いて、スライド。2マススライド。こうですね。で、ここどこやねんって思ってる方がいると思うんで、ちょっと前から弾いてみます。こう。ここですね。ダーダーってなります。次のところは C シャープマイナーっていうのを押さえてほしいんですけど、わからない方は B マイナーってわかりますか？ B マイナー多分習ったことあると思うので、B マイナーをこう、ツッツッと人差し指が、5弦の4フレットに来るまでずらして、この形 C シャープマイナー、これもそうなんですけど、まあ一旦この形を押さえてもらって、その状態から中指と小指を抜いたこの形にしてもらう。そうすると5弦4弦3弦弾いた時にこの3つの音が鳴るんですけど、この3弦からこうアップでこう弾きます。シャレトゥダセレブレッタってなるところのターっていうところですね。ターっていうのがターっていうところ。これアップでターって弾いて、今度は小指をそのまま3弦の6フレットに置いて、また同じ右手の動き。こう、タッタッタってアップは連続で続くんだけど。これですね。ターってなって、で、次は中指を2弦の5フレットに置いて、まあ、小指、さっき置いてた小指離して、こういう C シャープマイナー7の形になります。で、これで、2弦から弾く、こうですね。で、これを5弦から押さえてるのは4645って押さえてるんですけど、それの2弦からこうアップ連続でやったらってなって、今度小指、そのまま小指を2弦の7フレットに置くって、こうですね。で、ここ連続で弾くとってなります。わかりますか？で、ここの右手は全部アップピッキングでいった方が弾きやすいです。で、次のフレーズ、めっちゃ左手の力使うと思うんですけど、F シャープマイナーを押さえてもらって、で、まあ、小指を離して、で、こいつを1弦の4フレットに持ってきます。そうすると、こういう、まあ、F シャープのマイナーナインスってやつなんですけど、これになるんですけど、で、ここでも、って感じで、1弦の4フレットと5フレットをこう、小指で移動する。ここも、アップピッキングばっかり出てきますね。前から連続でやるとってなります。今言った右手のアクセントだったり、途中で入ってくるブラッシングだったりを抜かして教えてます。押さえる音だけ教えてます。それがまず弾けないと多分弾けないと思うんで、で、次のフレーズがかなり厄介なので、ちゃんと教えるかどうか迷うんですけど、人差し指を4弦から1弦の2フレットにこう制覇して、で、小指を1弦の5フレットに置いて、で、薬指を6弦の5フレットに置くことってできますか？これで、まあ5弦は鳴らないんですけど、こうやった時にこういう A が鳴るんですけどね、こういう和音が鳴るんですよ。この和音が鳴らせたら、これをジャンって弾いて
った瞬間に2フレット分ずらす、これですね。これでこれどこかというとここです、これっていうところなんですけど、すごい左手の力も使いたい放題で、ここら辺もう体力残ってないですってなりそうな勢いなんで、まあ、最初に言った通り弦高が高いギターではやらないでくださいっていう、はい。でこれでタラスタラスですね、ここはタラスタラス、こうタラっていうので右手のアップピッキングでこうタラってやってスライドして、もう一回アップ、タラこれタラタツって置いて、もう一回タラツつって鳴らさないで、こうタラって音を切るだけでもいいです。でも大丈夫です。で今こうやってって来てるじゃないですか。この形とすごい次のフレーズ似てるんですけど、小指は残しで薬指はなくてよくて、で人差し指が3弦の4フレットを押さえる、これですね、この鳴らすの3弦と1弦だけなんですよね。で2弦は鳴らないように人差し指でこうなんていうの触っておくっていう、そしたらこうなるんです。その押さえてるものを弾いたら、そのまま小指が1弦の4フレットに来るまでこうスライド、こうですね、ズーってなります。そうするとってなります。もう説明むずまあそうなんですよ。ズーってなって、で普通の E、あのメジャーコードの E を押さえてってやって、でまた最初に覚えたのをやってってやって、今度はツッツッ、ここがツッツッってブラッシング3回やった後、2弦からアップピッキングツッツッこれやって、で最後1弦も弾いて終わりっていう、ちょっと流れでやってみますね。そしたら分かると思うんですけど、これってなります。で最後のこの1弦だけ弾くのはもうコードごと全部弾いちゃっても大丈夫です。ここまでくれば一旦サビのこうなんかちゃんとしたなんていうのサビのところは全部覚えたってことですね。すごいゆっくりやるとこうで、こっちはそれで、わかりますかね。いや知るかボケって思ってたら本当にすいませんって感じなんですけど、はい、こんな感じですね。でこうやった後ダイナナナナナっていうところに移るんですけど、ドーロって決めたら、ここでフレーズ、ベースのフレーズが入ります。ここ6弦の7フレットに人差し指で、次あの9フレットに薬指で、5弦の7フレット人差し指こうダダダっていう、まあこれ別に5弦の2-4で4弦の2でもいいんですけど、僕はなんかこっちの方がかっこいいんで、音が太くてこっちでやってます。ダダダっていうのが入ります。ドーロドドドゥって入って、次のここは1弦と2弦をずっと開放弦にしてるんで、他のところで伴奏をやりつつずっと同じメロディー流れてるってことが、まあ、できるようになってるっていう弾き方です。何やってるかというと、人差し指、左手の人差し指で5弦の4フレットで、薬指が4弦の6フレットで、小指が3弦の6フレットを押さえて、1弦と2弦は開放弦で、6弦は弾かない。これを5弦から弾くとこういう音になります。まずこれでこうやって弾いたらなんかダーナナナナナみたいな聞こえる感じしませんか。こういう感じなんですね。これジャンジャガジャガジャってやって、ジャンジャガジャガジャガジャ、こうジャンジャガジャガジャですね。右手はジャンジャガっていうので、まあダウンダウンアップですね。なんかトッポギトッポギですね。トッポ
ッポギ。じゃあここトッポギ食べたって言いながら弾いてみると、トッポギ食べたってなります。トッポギっていうので、トの次小さいツーあるじゃないですか。なのでこのダウンダウンアップやりながら、トッポギで次の食べたを普通にダウンアップダウンって弾く。トッポギ食べたってあった後、今度アップピッキングの時にもう全部のゼロ弾いちゃっていいです。ダーンってトッポギ食べたダウンって弾いて、すごい絶望の音になるんですけど、すぐこの左手をハンマリングするんですよね。こうこうジュイーンって、どの位置にハンマリングするかというと、6弦の2フレットに人差し指で、中指を4弦の2フレット、薬指を3弦の2フレットで、小指を2弦の2フレット、ここにやりつつ1弦は開放弦をこうなるようにしておくっていうコードに向かって、ゼロからこうハンマリングする能力が必要です。ちょっと前からやると、こうトッポギ食べたドイーってなります。トッポギ食べたドイーっていう謎のお知らせが来るっていう。でドイが決まったら、その後ってなるんですけど、これはじゃあ今使った言葉で言うと、ここはドイ食べたトッポギですね。ドイ食べたトッポギってなりますまあいろんなこと言ったんで意味わかんなくなったかもしれないですけど、ちょっと前から言うと、トッポギ食べたドイ食べたトッポギトッポギ食べたドイ食べたトッポギってなります、はい。トッポギ食べたの時は C シャープマイナーセブンで、そのドイのになった瞬間に F シャープマイナーに行くっていう感じですね。トッポギ食べたドイ食べたトッポギってやったら、今度は B ですね。最初に押さえたこの C シャープマイナーのこの形を2個下げたこの B、244ですね。5弦の24弦の43弦の4を押さえて1弦2弦を解放、これにしてまたトッポギ食べたですね。もう一回この流れだったら、トッポギ食べたドイってまたドイが来ると思うじゃないですか。本当に来ます、はい。トッポギ食べたドイって来るんですけど、このドイは一弦に結構アクセントを置いてほしいんですよね。トッポギ食べたドイ、このダーって音をすごい聞こえるようにしてほしい。でドドイで E に向かってドイですね。E メジャーに向かって、この全部ゼロの状態からこう E を押さえる、ドイですね。このドイっていうのコードストロークの時にめっちゃ使うんで覚えておいた方がいいですね。この全部開放弦な状態からハンマリングでコードを押さえるドイ。トッポギ食べたドイってなります。で E のドイが決まったら、その後このっていうフレーズが入るんですけど、これサビのどこかでやったやつなんでわかると思います。このっていう動きですね。3弦の2フレットに薬指と小指で1弦の2フレットにこう置くやつ、まあ、これ薬指と小指じゃなくて中指と薬指でできる人はそっちでもいいですっていう、この音が入ります。これをこのドイと組み合わせて、ドイたらトッポギ食べたドイたらってなりますわかりますか。このどういたら、言葉で言うと、トッポギ食べたドイ食べたトッポギ、トッポギ食べたドイ食べたトッポギやって、でトッポギ食べたドイたら、トッポギ食べたドイたらですね。ここ連続で言うと、トッポギ食べたドイ食べたトッポギ、トッポギ食べたドイたらですね。むずトッポギ食べたドイ食べたのにアクセントとかチャとかが入ってくると、こうやってってなっていきます。増えていくんですけど、それを2回やって、まあもう1回同じ、全く同じのもう1回やって、ドイたらやって、そしたらもうここから先は教えたやつしか出てこないんで弾けると思います。このでまたここか最後、まあやりましたね。でずっとで終わりです。これはツックッツってやって、2弦のここからっていうパターンですね。このダイナナナナナナに入る前のこの
2弦からアップして1弦からアップっていうのが入る。ツクツジャンジャン、ツクツ2弦1弦にアップ、ツクツジャン。でそこゆっくり弾いてみると、一旦一番最初からゆっくりそれを弾いてみますね。いきます、ワン、ツーくらいかな。あります。ちょっと合ってたかな。うん、まあこんな感じなんですけど、それの中になんか僕はチャとかアクセントとかが入っています。でこれ今の教えたのが弾けた人は多分そこにアクセント入れるの簡単になると思う。簡単ではない、弾くのは簡単ではないですけど、あここにアクセント入れればいいんだって分かるのは簡単だと思うんで、一旦ここまでのやつを弾けるようになっといてください。はい、今までのフレーズが弾けた人のためにここからアクセントをどこに入るかっていうのを教えていきます。まずこうここですね、あの2弦の12フレットに小指が来るところ、ここは強く弾きますって感じで大げさにやりますね。そうするとドーンってここ強くで、次からここですね、1弦の4フレットにこう来るところ、ここも全部強く弾きます。最初からやると強くで、ここでチャダッダダチャがきます。チャっていうのはこの主頭の部分でこの弦にこうキュッてやりつつ弾く。はい、チャってなって、そこでチャってやったのはブラッシングの始まりなんですよね。チャッカッツってなります。チャッカッツドーンってなります。チャッカッツドーンドーンってなりますね。でここまで弾いてみると、タララってなる中の真ん中の音、タララ、ここ強くですね、タタラ、わかりますかね、ツクツタタタラ、ここ強くですね。そうじゃないとノリは出てこないんで、で次はまた同じフレーズなんで、ここまた強くで、ここ強く、テテテタって吐いて、でここはチャッカッツですね。まあ、かなり難しいと思うんですけど、そういうことするとノリが出てきます。じゃ あの強く弾くところだけすごい大げさに強く弾いて、あとは優しく弾いてみますね。最初から今までのところいきます。ワン、ツーぐらいでやったら、わかりますか。そこにアクセントがあると、っていうそのスネアドラムの位置にあるんで、あのまあノリが出やすい。まあここだけでノリが出るというよりは、本当はバスドラムの位置24が大事なんより、実は13の方が大事なんですけど、この話はまた僕があの最近立ち上げてるそのウェブサイトに載ってるんで、よかったら見てください。そこにリズムのそのノリを出す神髄的なものが載ってたりするので、最後にその宣伝もあるので、よかったら見てください。はい、次のフレーズいきます。次のフレーズはこうドーナッテってところなんですけど、ここはどうなってんのって言いながら弾いてみてください。これどうなって、まずどうなってを弾きましょう。どうなって、まずは最初の3つの音ですね。こうここはもう弾けるようになってると思うんで、ここでどうなって
どうなってんのの、どうなってって言った後、ダウンピッキングでチャって鳴らします。どうなってちゃ、どうなってちゃ、どうなってんのの、うんの部分がチャなんですね。やってみるとこうなります。わかりますかね。どうなってんのの、うんのところにチャって入りますね。で、次がここもどうなってんのでいきます。どうなってんの、うんの、うんの時にチャが入れば、連続でやるとどうなってんの、どうなってんの、わかりますか。で、次がここもどうなってんのでいきます。どうなってんのですね。ここ連続でやるとどうなってんの、どうなってんの、どうなってんのってなって、次がそうそこ普通に歌っていう、どうなってんの、どうなってんの、どうなってんの、そうっていう、ここだけは歌詞に忠実に生きていくっていうやり方でいきましょう。で、歌詞に忠実にいった後、そうだってなるんですけど、このタララのダンダン、真ん中2個目をこうダって強く弾きます。そうだ、わかりますか。そうだ、ここ強くでやったら、また同じですね。ですね。ここは別に教える必要がないというか、まあ同じやつなんで、で、ドゥルドゥって始まる、ドゥルドゥのこのベースラインの1個目を強く、ドゥルドゥってやります。その後、ダダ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 、ここの部分はトッポギ食べたって教えたんですけど、トッポギ食べたのタを強く弾くか、もしくはそのタの代わりにチャを入れるかっていう、トッポギ食べたのタを強く弾くか、トッポギチャベタにするかですね。どういうことかというと、トッポギ食べたのタを強くするバージョンはこれですね。トッポギ食べた、ちょっと大げさにやったんですけど、で、チャベタにするとトッポギチャベタってなりますね。これのどっちかを使うと、まあアクセントになってノリが出ます。トッポギで、ここではチャ、わかりやすくチャでいきますね。トッポギ食べた、ドイ食べた、で、今度はドイ食べたトッポギってくるんですけど、そのドイ食べたトッポギのトを強く弾くか、トをチャに変えるか、チャッポギドイ食べたチャッポギ、トッポギ食べたドイ食べたチョッポギ、ドイ食べたチャッポギみたいな、もう何言ってるかわからんくなった。まあでも多分なんか伝わってる気がするんで、お願いします。トッポギ食べたチョッポギ、また同じような感じですね。ここはトッポギチャベタドイ食べたチョッポギっていうのを2回繰り返すところです。トッポギチャベタドイ食べたチョッポギってなって、トッポギチャベタドイってきて、で、ここはドイタラってやった後、ってやった後チャカつくっていうので、1個目にチャが入るブラッシングを入れます。チャカつくってやって、もう一回ことやって、どうなってんの、まあどうなってんのです。またどうなってんの、どうなってんの、どうなってんの、そうってなって、でまた最後は強く、では終わりですね。はい、これで全部です。わかりましたかね。じゃあ最初から弾いてみますね。あの、強く弾くべきところだけ強く弾くっていうのでやってみます。ワン、ツー、聞こえるか。
みたいな感じでアクセントを入れていくとリズムが生き生きしていくので、ぜひぜひやってみてください。僕が今まで出した動画とかも全てそれがなされているというか、必ずそれを僕はやってます。例えばカントリーロードのなんかアレンジとかもそういう風になっていて、ダンダンスダンダンってなってるんですけど、予想通り動画が長くなりすぎたんで、この初心者用のこういうみたいなやつとか弾き語りのこのダンダンみたいなのも教える予定だったんですけど、曲の最後まで弾きたいぜって人もいるだろうなと思って一応作ってきたんですよ。だから軽くなんか弾くんで、ゆっくり弾くんで、それ見て耳コピーしてもらってください。はい感想の部分から、ランドゥ肩組む、わかるかな、またちょっとゆっくりってなってこの転調するんですけど、こうオクターブで、やることは普通のサビのところでやってるのがずれただけですね。あ、違うな、第7のところはちょっと厄介なのか。これはだってこのデデデっていうところは、この転調後は4弦、5弦の4、6で4弦の4個やって、ななのところは2弦の7フレットに常にメロディーがある形にして、こうこのコードで次がこのコードで次がこのこれですね、で次でその後2弦の7フレットと1弦の2フレット同じ音なんで、ここに来てってなりますテンチャートもゆっくり弾いてみますね。もうアクセントも入れて弾きます。ワンツーゆっくり弾きます。はい、ありがとうございました。いかがでしたでしょうか。今回僕のこのダイナマイトは原曲でシンコペーションっていうのをいっぱいしてるところを省いてたりするので、まあ、原曲と違うじゃないかよって怒る方もいるかと思いますが、まあ、アレンジということで許してください僕が好きにアレンジしたものなので、もしいいなって思った部分があったらぜひ弾いてみてください。でもし初心者バージョンとか弾き語りバージョンとかやってっていう要望があれば、なんかコメントをいただけたら嬉しいです。それじゃあありがとうございました。最後に僕からの宣伝動画があるので、それよかったら見てください。ありがとうございました。コージンでした。失礼します。ギター動画レッスンサイトをずっと作っていたんですけど、それがついに完成しましてですね、7月2日からコージンギターアカデミーというサイトがオープンしました。ありがとうございます。でどういうサイトかっていうのを簡単に説明させていただくと、ギターレッスンの動画がめちゃめちゃいっぱい見れるサイトですね。はい、僕以外にも講師の人たちはたくさんいて、みんなでいろんな動画を載せていく予定でいます。はい、で載せる動画のレベルはもうギターの構え方とかそういうレベル、チューニングのやり方とか弦の張り方とかいうすごい初心者のレベルから、最近僕が練習してるような難しいレベルのものとかもどんどん載せていきます。で1個大体3分から5分ぐらいの動画がまあ
後々何千個も乗っていくことになるんですけど、それがすごい探しやすいようにいろいろシステム作っているので、あなたに必要なのはこの動画とこの動画ですよっていうのが勝手に出てくるようなシステムとかを一生懸命頑張ってアップデートしていくので、よかったら見てください。無料会員登録で見れる動画と、有料会員になったら見れる動画っていうのと、あとなんかプレミアムみたいのもすごいあって、そうすると実際にオンラインでレッスンが受けれたりだとか、いろんな特典がついてるという感じになってますので、ぜひ興味がある方はよろしくお願いします。で、僕が出した教則本、一人完結型アコギフレーズレシピという本があるんですけど、それについての解説動画、190フレーズについての解説動画を、まあ一つ3分から5分、まあ長いのでちょっと10分いってるのもあるんですけど、全て解説したものも、教則本買った方は、ありがとうございます、買った方は見れるようにしてあるので、ぜひぜひ見てくださいっていうのと、僕が担当している報道ステーションのテーマのブレイブっていう曲があるんですけど、それの弾き方も全部全15話にまとめて載せています。それを見てぜひ弾けるようになって一緒にセッションしましょう。お願いします。こういう動画があったらいいなとか、こういう企画どうですかとかいう意見あったらぜひ送っていただければ、すごい勉強になりますので、お願いします。で、今からいろんな機能が追加されるんですよ。まあ僕が配信するものとかもサイト内であって、配信したりとか、皆さん、その会員の皆さんでコンテストがあったりとか、まあ抽選で選ばれた人が僕のその対面レッスンを受けるとか、なんかそういういろんな企画もやっていくつもりなので、楽しみにしていてください。で、自分たちで作ったウェブサイトなので、次から次へと新しい機能を更新していける、アップデートしていけるし、この世の中にある全ての内容を全部動画にできたらいいなと思っているので、世の中に新しく出てきた情報とか、すごいマニアックな情報とかも全てがこのサイトを見たらわかるみたいな、もう検索したらすぐ出てくるこの動画がみたいな感じにしていきたいんですよ。なんですか、ギターの辞典みたいな、もう載ってないことないみたいにしていくのが目標なので、いろいろアドバイスとか意見いただけたら嬉しいです。いろいろ話したんですけど、まだちょっと始まったばっかりなんで、何から伝えればいいかっていうのが僕自身分かってなくて、とりあえず一旦見ていただけたら嬉しいです。概要欄のところに URL 貼っておくので、これからちょっと頑張っていくので、応援もぜひぜひよろしくお願いします。このサイトが皆さんの素敵なギターライフにちょっとでも役に立つことを祈ってます。聞いてくれてありがとうございました。コウジュンでした。失礼します。